最近の食べ過ぎちゃん。牛ヒレカツ定食。開かない。赤だしなの最高すぎる。美しい。すき家のマグロ丼は0キロカロリーだね。おやつの時間。ハイローラーとシュリンプリン。豚丼つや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 。ホタテちゃんたちかわいい子だね。腹パン。